クリティはこ分かんなかっこは何使ってますか？た。そこは何も使ってないです。ここはあんまりしますね。はい。いいっすよ。ぜひ。飛んでるよ。これフルハイプだともっとゆっくり飛べるから。
あ、大丈夫大丈夫、無事無事。よいしょ。すごいとこだよ。ちょっとダスターかけとこうかな。ここがの